離れていくとどんどんシュールな絵面になってくるんだこれ。はい、こんにちは。こんにちは。はい、本日は予告通り、はい、このエンジンのね、エンジンをかけてみたい。はい、本当はね、全部こう車体組んでさあエンジンに火入れようってやりたいんですけども、でもその前にね、せっかちなのでこう単独実験っていうのかな、単体エンジン手動実験をやってみたいと思います、はい、ですが、どこにマウントすんだって話なんですよ。まあ、これをね、うん、フレームなんないなに取り付けるのが多分一番無難だと思うんですよ、うん、これは多分こう見た感じね、ここで測って、まあ、大体25π から大きくて、うん、こんな感じ、まあ、32、3、うん、ぐらいが限界だ。35ぐらいのパイプだったらこれが取り付くかなと思うんですよ、はい、だけどこの私の自転車、はい、こいつにエンジン積もうかと思うんですが、もうここのね、フレームがすでに38、この時点ですでにアウト。要するにもうこの時点でもうまともにはこれつかないっていう話なんですが、まあ、この話はいずれ考えるとして、はい、でこいつのね、いやマジで何につけるか、懇願角度でここにパイプがあるものなんですけども、何が出るんだと、なんだこりゃ、でかいぞ、でかいぞ、これがいけんじゃねっていう。これどうだ、こいつどうでしょう。脚立、しかも年季も28、 OK。 うちの親父から受け継いだこの脚立が今日はエンジンのなんだベースになります。すげえ。よし、行ってみましょう。ゴー。じゃあこのエンジン始動するのに必要なもの、はい、まずガソリンタンクはこれはなくていいんだよね。そうだよ、これなくて大丈夫、うん、これはなんかタンク使うとして、まずマフラー、これは必須、やかましい、これ必須、うん、そしてこれだね、イグニッションコイル、うん、だね、イグニッションコイル、うん、そしてキルスイッチと、はい、で、キャブ、キャブ、これがあればいけるよね。いけるね。うん、はい、じゃあこいつでいきます。いきましょう。はい、これを取り付けまして、これでいけるよね、多分。締め付ければ固定できるかな。そうだね、これ締め付けて、よく考えて、脚立って、脚立ね、たまたまね目の前にやって、これいけるんじゃないかと思ったら、あ、つきそう。問題これエンジンかかってどうなるか知らないけどな。あー、あれだよ、脚立がちょっとどっか行って、一応時速30キロ、一応大丈夫。角度的にどうなんだろう、キャブ的にも。はい、というわけでこんな感じでいかがでしょう。エンジンがつきました。こうやって近くで見てるといいんだけどね、離れていくとどんどんシュールな絵面になってくるんだこれ。これね、プラグレンジなんだけど、うん、プラグレンジをはめるとこのシリンダーのフィンに当たって回らないっていうね。あ、なんかこう、なみなみが、これやばい、どうすりゃいいんだ。締めるとき、アーンド緩めるとき、どうならんよね、これね。なんかすっごい薄い、上からの六角が細かなところがいろいろ面白いエンジン、いろいろとすごい、よくこれ、まあみんななんとかすんだろうね。というわけでね、こちらです、イグニッションコイル、はい、これを配線、青黒、これ分かりやすいね、分かりやすい。でね、この青黒入れるよね。でもう一回これ二股になって引っ張れるんだけど、うん、おそらくこっから電源を取れってことなんだろうね。そうだね。で、これでこれ入れます。買った買った。はい、イグニッションコイル仮、うん、そしてね、これキルスイッチ、これ単純にこの間に入れるってことだよね。うん、間に入れるってことなんだけど、うん、残念ながらこの状態どないせいっちゅうねん。まあ自分でやるってことですね。自分でやるってことですね、これで、これね、前、あれ最初の説明の時に、うん、これ多分これセルフスタートのマークなんですよ、うん、だけど一応説明上これキルスイッチってことなので、うん、まあ好きにしろと、まあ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 、これだからこうなんだね。しかもすごい長い、こんな長い人せないと思うけど。というわけで、はい、今これは無理ということになった、うん、じゃあこれがスパークを飛ぶかどうか試したいんですが、がこれを回さなきゃいけないんだよね。そうだね。
回す方法を考えます。はい、はい、というわけでこちらのスプロケットのこうナットがジュークっぽいからこれだね。これはめるとあ、丸丸すげえ、ピストンがボコボコ言ってるってことはこれでスパークが飛ぶかどうかやっていきます。はい、見えねえ。あ、飛んでる飛んでる、ん見える、飛んでるね。あ、飛んでる飛んでる飛んだ飛んだ飛んだ、せーの、飛んだ飛んだ、ほほ、よし、オッケー、これで火花飛ぶと。はい、次はキャブ、よし、はい、繋ぎました。はい、これさっきのやつがアクセルホルダーになったね。うん、これでキャブが見えるかな、開くね、オッケーです。こいつのキャブをこれつくんだよな、ここにこれねじ込み式だ、はい、面白い。これで一応あとガスに通すの行くのか。あ、マフラーマフラー、はい、これマフラー、まあ、これはアクセルはまあ持つとして、うん、でマフラーもなんかなんか配線怖えよ。これマフラーがつくね、つきそうだね、うん、で、これガスケットどこ行った、ガスケットどっかにあるよ、これ で、 大丈夫で、とりあえずこれで、うん、一応最小限よし、固定します。はい、はい、ガスケット入れまして、はい、入れまして、マフラーつけまして、で、これを締めます。長くない、長いね、長い、ね、長くないですか、これここまで長いと T レンじゃ締められないよね。この長さは必要ない、まあ、スパナーは、うん、スパナーでやるしかないね。いろいろ面白い、メガネレンチャー、んー、いや、どっちでもいけるでしょう。ん、ちょっと待った、これって取り付くか、あ、怪しい、ぶつかる気がするよ、私、これダメか、やっぱり思った、これ見えますか、これね、ナットが入らない、ダメじゃん、これ溶接か、どうやって締めりゃいいのかってこれ3台削るしかない、しかないよね、しかないよね、この溶接のビールがね、ちょっと伸びすぎ。はい、直しました。っていうかさっきのやつ使えるんじゃない、んとかさ、これを締めなきゃいけないって時点で、あの、削んなきゃいけないって時点でさ、すでにもう白と置くとはいい、ダメじゃん本当にダメじゃん、ヤスリじゃちょっと厳しいですよ、これ、なかなか面白い、いいね、どんどん門をくぐっていくよ。リューターだったらなんとかなるかね、リューター、うん、なんとか、なんとか、わかんない、まあ、よし、とりあえずマフラー締めました、はい、OK でしょう、OK、どうすか、この辺姿なんだなんだこれは、これはもうあれだね、あの、はしごっていうか脚立を動かすための機械みたいな、とりあえずガソリンホースをつなぎましょう。一応ね、あとでガソリンつなぎば、そうだね、ホース、ホースありまして、シリコンだ、うん、これシリコン、これをつないでガソリンを、ガソリンタンクまだ作ってなかったね、うん、よいしょ、あ、よっ、というわけで100均のこれなんだ、おお、確かにそうだね、これ何で買ったか忘れちゃったんだけど、これまず穴を開けてですね、まあ、これで空気の通り道を作りますと、うん、あとはぶら下げるようか、上からガス瓶をもう穴開けちゃう、これで、まあ、針金で引っ掛ける、これでこう、はい、くり抜くと、こんなになりました、はい、これで OK だね、これをつけまして、シンプルだね、シンプルだけど、でもこの点滴はいろいろね、やるからね、エンジン始動実験の定番でございます、はい、届け、届かない、オッケー、オッケー、これでガソリン入れ OK と、そうだね、よし、じゃあ、あの、こいつ、あの、混合ガソリンなので、はい、ちょうど今この N チビくん混合ガス入ってるんで、こいつを使います、ちょうどいいですね、はい、じゃあ、混合ガスが入ってます、これがちょっとね、濃いめにしてるので、これ20体規模がちょうどいいのかな、ガソリン入れます、さあ、キャブどんくらい入るんだろうね、今ね、流れてきてます、流れてってるけど、止まった、そんなに入んないね、これね、
まあさすがにこのフロートはちっちゃいからね。よし、じゃあ行ってみますか。はい。はい、というわけで準備が整いました。さあ、無事エンジンに火が入ってくれますかどうか。緊張の瞬間だね。はい、というわけで、はい、ここに来てどうやってこのエンジンを始動するかって話なんだよね。本当だったらこうね、あのそうこじ始めて、そう、うん、押しかけなんだよね。そうだね、クラッチ、うん、押しかけなんですよ、はい、あのこうチェーンがつながってて自転車で走って途中でこうクラッチをパンとつなぐっていう方式なんですけども、今まだついてないので、うん、このスプロケット要は回さなきゃいけない。ガガガって回すんだけど、スプロケットを掴むものがないので、まあ、チェーン持ってね、俺やってやったらそれこそ危険だからガーって回っちゃうんで、どうしようかなと思って考えたのがこれ、ラチェット。はい、ちょうどね、これがね19スプロケット、はい、これ19だね、うん、固定してるのが19ミリなので、これがカポッとはまるわけですよ。はい、で、本当はインパクト、うん、インパクトでダラッて始動してエンジン上がったらこう引き抜くのが多分一番いいと思うんですけども、ただインパクトのあの回転数がどうかなっていう、なんかぐちゃぐちゃにすると思う、それが怖い、というかネジが絶対緩むと思う。そうなんだよね、うん、それで考えたらこのラチェット、はい、これだったらエンジンかかった瞬間にダララってなるから、そうだよね、大丈夫だと思うんだけど、はい、どうだろうね、まあ、壊れたら壊れたって、どうだろうね、これここで回せないな、エクステンションつけようか、エクステンションつけてこうこうちょっと怖いけどやってみましょう。はい、やってみましょう。はい、出るんだね、これね、これでちゃんと始動するからね、そもそもドロンって言って、これでダメだったら今度インパクトやってみますんで、はい、まずこれで引いてみます。せーの、惜しい、いけそう、あ、チョーク引いてやった方がいいかな、チョーク、チョークこれ、えい、ガソリンいってるよね、多分そもそもガソリンいってるよね、多分このボタンなんだろうね、いろいろわからない、いってみます、せーの、はい、怖いな、お、おー、これでいけるね、いける、よし、もう一回いってみます、チョークもう漏らした方がいい、チョーク漏らしてくる、こうだね、感動、あ、いた、うおー、イエーイ、イエス、イエーイ、ハート、音が勝つわね、ハート、あのエンジンか、なるほどね、やべえ、純一さん見てよ、見てよ、でさ、これさ、今気づいたんだけどエンジン止める方法がないね、だね、待ちますか、ガソリンがなくなるの待ちます、はい、動いたね、そうしたよ、あのね、俺ね、うん、想像したの、芝刈り機、うん、ウィーウィーで全然おとなしいかと思ったら、うん、もうすっごい、短気筒エンジンって感じでダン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 、2サイクルらしからぬ低い音だったね、うん、ダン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 、これサイレンサーとか意外といいのかな、これ確かにカートだよ、これ匂いといい、なんといい、めっちゃテンション最高この顔いかがすかすっげえ嬉しそう、まあね、こういうチャンバーつけたい、うん、確かにチャンバーねスクーターのユーロチャンバーとかつけたら面白いかもしんない、こういうグイッて流れるやつ、っていうかこれちょっと自転車にしてはちょっとびっくりな、楽しそうだね、うん、これいかがですか、これが乗っかった自転車、いい、楽しみです音聞いちゃうとめっちゃテンション上がるね、これあれだね、あのカストロールの植物に入れるいい匂いするよじゃあこれエンジン動くの分かったので、次あれだ、こっから道のり長いけど、次回まあホイールのスプロケット組み付けが多分一番難しそうなんだけど、そっから組み付け編やっていきます、はい、これ鳴らし運転ってどんぐらいだと思うんだろう、
どうなんだろうね、アイドリングでしばらく100キロぐらい走るのかな。でも慣らし運転は絶対必要だと思うので、まあのんびりやっていきましょう。いや感動ですというわけでどうも、はい、ありがとうございました。これから頑張りましょう。